うわささやの撮りたかった他にな。巻いた方がいいんちゃうんか。他に巻いた方が。それはささやのやからな。いい感じですか。もっと踊らなこうロックでもええんちゃんでもリュウジヘッドファンキング。あその上ええんちゃんうわ最悪や。うわ今のやばいんちゃう普通に登れるやんとこから。いい感じですね。くるぶし痛いさっき落ちたんで。尖っとうとこ落ちとったもんなんか絵頭みたいになっとんで。なリュウジ危ない危ないこっちの方が危ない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 。